お初ではしごを下ろして早期で門を開ける。うわ、なんだ、いけないぞ。敵がここにいんのか。え、嘘、ここで戦うの。何、ん、赤い壁。胸のりにあろう、呼びつけやがったくせにすんなり通す気はねえのかよ。結界が張られてるみたいね。ねえ、奥の壁を見て。あれ、何かしら、奥の壁なんかついてる。あ、この、あ、指さしても意味ないわ。あの丸いやつか。壁にひっついてる。あれ、なるほど。お初が主役になれるのか。いや、待って、鎧のやついるな。壊せないと。なんだ、あ、え、あ、踏むことで、なるほど。あ、わかった。だから、ここで踏んで、待機してもらって、ここまで行って。無理しないで。どうやって撃つのこれ。撃てないけど。なんかあんのか。え、は、ん、どうやって狙うのこれ。選べないよ。ターゲッティングできないけど。どういうこと、ん、あ、これ踏んでられ通れるのかな、もしかして。違う。なんだ、どういうこと、あ、2個あるとか、ん、全く、なんで選べないけど。あ、打ち上げか。これでいいのか。当たった、当たったのか、これ。ん、わからん。どうすんのこれ。さ、あ、サマの助けならいけるとか。は、終わりだ。違うな。ん、待って、全く分かんない。は？逃がさない！ちょっと嬉しかったけど、爆動先やってくれたな。こっち来い！なんで選べないんだ？カラクリと連動している、丸ボタン？丸かい？ふざけるな。ターゲッティングさせてくれよ。オッケー、じゃあこれついていこう。ついてきてもらってた。そばに来て。多分鎧武者がいるんでしょ、ここ。前で俺戦わせないで。まだいる？ここにいる。まあ無視でいいや。とりあえずこっち、あ、貫通できますよ。お前はこ、あいつ来れねえんだ、でも。ゲンマの魂を封じてちょうだい。やる。よし。爆発してもらう。で、レバーがあるな。二つ踏むって感じか。こっちでまず、待てよ。映ってない。で、移動して、ここ移動できるから移動して、まずこっち、あ、オッケー。5号強すぎる。で、まだいける。なるほど。で、こっち移動する。この位置から確実に壁の物体を狙いそう。どこにあったんだ、壁の物体。どれのこと言ってんだ？俺自分で見てないのに壁の物体ありますって言われてもちょっと困るな。どこの話してたんだ？どこの話してたの？あ、これか！なるほど。踏む。踏んでから確認すればよかった。こうやってムービーがあるんだったら。カッパ。で、変えて、まるで、ショット！で、レバーもあったよな、ここに。ちょ、レバー引くか。オッケー。ん？何起きたの？は？は、どこでシャララン行ってんの？ここがいける、あ。なるほど。サマノスケに来てもらう？サマノスケじゃねえわ。ヒデヤスに来てもらう。あー、時間があんのか。じゃ、ここで待ってもらって。いやー、これ間違いかな。あ、ちょ、待って。
少し休んでろよ。で、開けてもらって入る。よし、こ二人ともいけてんのかな。さすが一人だよな。なんでいんの。やれ、いることは分かってんだ。動かねえぞこいつ、愚か者が。動かねえからだっちゅうの。ゲンマの魂を封じてちょうだい。まずは休んで。体力回復して、あっちょっと6000だな。気悪然。うわ、ほちょっと使いやすいけど、気悪は結構ね、なんか何も気にせず使おうと思ったら使えるんだけど、使うタイミングあんまねえからな。ここ安土城の天守が上がる昇降板は1台しかない。万が一城に問題が生じてしまい昇降板が動かなくなっているときは、上階にあるカラクリを動かせば昇降板も動かせるようになっている。ただしカラクリは2箇所にあるので双方動かさなければいけない。あくまで非常時の時のものなので、使用の際には防犯用のカラクリを提出せ。防犯用のカラクリ、これ、あ、スイッチある。とりあえず踏んでみるか。これも気になるけどね。これなんだろうね。あ、こっちっすか。ここなんだ。はいはいはい、あった今まで。ああいう、あの、こっから狙ってくださいの場所あったっけ。え、パカドン、シュート、オッケー。まぁ、ちょっとこういう、ちょっとした謎解き要素、そう、やっぱ楽しいよね。もう謎解き要素噛んだら終わりだろ。行きましょう。はいはい。レバーがあるな。こっちには行けないのか。こっから飛べるものはない。なるほど。で、こっちからも行けないが、からくりはある。とりあえずレバーを引いて、ここに行ってもらって、はい。で、移動と。お初どうしとんかな。またこういう系怖えって。はい、あ、ん、なんだ、崩れんの。何がきっかけでイベントがあるのか分かんない。上登れってことか、これ。めっちゃ敵おるけどな。お初使いっつってるわ。すげえ大事、すごい舐めるように見せるじゃない。ガード。当たんねえな。どっから行くんだろう。うわー、ここね。例えば上を目指せって言ってる。発明書。上目指したいが、今行けないよな、これは。じゃあ、一旦戻るしかないのか。これ、はしごを下ろさないといけないんだ。最終的に登ってあのレバーを狙ってくれやってことね。はいはいはい。はいはいはい。マジで楽だこれ。ほんと楽。うえーい。うえーい。で、ここか。近いね。で、あ、何がひっついたんだな、あの棒は。バン。ドン。これさっきのあれか。向こう側から見た門があるのか。じゃあこっち行けばからくりがあるよな。あれ？違う場所？ん？違う場所なのこれ。あ、違う、これ戻ってきたんだ。一番最初のところだ、これ。でもこれどうやって取るの？取れなくね？進めないよ、これ。これ、アカネじゃないと無理とかか。ここ細い道、アカネなら通れるみたいな。なるほど、ここもある中、身の基地ゾーンだ、これ。で、ここね、ここに行く鑑定券って感じか。ロベルトがあんまりね、役立つ場所がねえんだよな。あの、でけえ石はあるけど、あの四角形の。でけえ石は押してもらわんといけんけど、それ以外があんまなくて。そこで見せて。あったよ。
ただ弓持ってるやつが勝てるわけねえだろうが、お前が俺に勝てるわけねえだろうがよい。なんか一人だよ、俺行かずとも狙えるってなんかいるな。どこ痛くね、向こうかい。マジで楽だこれ、無限出てきてるわけじゃないのこれ。うわ強い、当たらない、でも当たらない。ほっ届けー、届くんだ。いいね、困った時の爆弾や。吉祥天のお札、何これ。あい、所持品、お札これじゃなさそうだよな。道具かな、違う、装備一般、あ、ある、奇戦術による、きっちゃん、きっちゃん強いっす。それは豊臣の紋章、敵の紋章拾っちゃった。アイテムかな、こっちかな、指輪じゃねえか、あった、私も違うな、所持品、合成アイテムかな、違うな、その他どれだろう。デスストーム浮いてる、あ、豊臣の紋章、使用すれば天守閣が上がれる。あー、これがあれか、カラクリか、昇降板か。カラクリを解かんとやべえよみたいに言ってたよな、一応。よし、まずはカラクリや。むずそうじゃない。あ、でもこうでいける。よしよし賢い、外風、わー、新たな刀来たぞ。早期だよな、さすがに。ある強い、あ、でも、一個だけか。まあ、烈風の魔剣の、威力は強化版って感じか。能力はちょっとあれだけど。20% はちょっとね、ありがたいよね。で、48だから、まあ、50だとして、こいつ今攻撃力、通常攻撃であれば60ぐらいの攻撃力になってんのかな。まあ、こっちはプラス20なんで74ありますけど、誤報と同じよって考えて誤報強すぎるんだよな。オッケー。え、でどうしたらいいんだこれ。え、他にあるか、これと取りましたよってだけか。これ取ったから、豊臣の紋章取ったから、あんた戻ればいいよみたいな、そういうこと。びっくりした、勝ちじゃないです、戻ってきて、やれやれ、危ない、オッケー。え、貫通したんだけど、貫通すんの、これ取りたいのな、すげえ気になるけど。あ、開いたままだ、一回乗る、呪いじゃねえわ、解くといけるんだ。で、ハブハブハブ、おい、どこも行ったもん。わあ、いる、いて、やってくれた。よし、あ、結構出てるね、衝撃波。自分から見るとあんまり出てないように見えたけど、すげえ出てるやん。あ、ちょ、強化しよう。とりあえず誤報、何をガチャガチャしたんだこいつ。武器強化あるよね、武器強化で誤報を強化したくて、うわー、75、最全体で一番強い攻撃力、8400、やばすぎる。まあ、空間行きかもしれないなこれ。よし、行こう。これでも防御力さ、言うたら10倍になってるわけやんか、防御力が。だから10倍くらいづらくはなってるはずなんだよな。行きますか。え？勝手に使ってくれるはずだけどな。
どうしたもんか。もう一回外に行けばいいのかな。外でも行ける場所なかったくね。あ、こっから行ける場所があるのか。おい、打ち上げて、打ち上げて、よし、回収。もう出てこない。あ、ここでも行けなくね。行ける場所あったか。丸連打しとくないよな。ん、宝箱、あの上に行きたいわけよな。要はあ、ここドアさえ入れれば。入れそうとしなかったけどな。あ、行けそう、あ、行けそう、行けそう、あ、行けた、行けた、行けた、やったー。で、はしごを下ろし、登ってきてもらい、レバーを下ろす。まずは休んで。よし、舐めるように言ってたの、舐めるように見てくれたのに俺は分からなかったってこと。これちょっとショックかもですまあそれが豊臣のアイテム取れたし、いや、迷ったことで先に取れてるわけだからな。なんだ、いいよ、行ってこい。打ち上げて、ドン。ガチャガチャうるせえな。なんだ、あ、うわー、こ、なるほど、カラクリを解けってことか。これが防衛用のカラクリか。どうなってんだこれ。こういうのあるよな、どこにでもあるよな、こういうの。は、踏ん場所だけね。踏ん場所あった。え、どこ、踏むゾーンあった。え、どこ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 、ん？ん？なんだ？違う、まず他のカラクリを解くのか。これどこだ？どっちが来たんだっけ？あ、あるやん。なんなん？全然気づかなかった。で、これで狙うと。ここの距離もいけるのか、おはつ。すごいな、お前。照準ないでしょ、だって。壁の物体破壊されていないが、結界解かれた。え？しぶと？あいつ。でも、改めてここ通れってことか。はい。はい。OK。で、アイテム取ります。あ、止まった。おお。よかった、反対止まらんくて。で？壊れてるわけではない。動かしてみますか。はい。大丈夫？これ。あ、これで終了？あ、なんかある。体が小さければ、お初いけるだろ。お初ちっちゃいもんだって。そうだよな、お初。ええ。私ならいけるわ。早期見ててちょうだい。私は無理だったわ。秀康、止めてよ。止めてあげてよ。で？戻ればいいのか。もう一回、外行って戻って。カンヌキがあると。お初が強すぎて、お初だけでいいんじゃないかゲームが始まっていく。これでいいもん。で、こうやってる間に。バン。遠距離からもうこれでいいんだから。てかね、これが打ち上げが強い、これ。とりあえず打ち上げておけば相手絶対倒れるから、そっから追い打ちをね、狙ってくる、もらえれば、それで OK。で、カラクリが動き出した。回復、回復、回復。OK。十分でしょ。おぉ、なんだこれ。このまん。当たんねん。バン。オッケー。あ、3人いたの。気づかなんだ。よーし、オッケー。で、
これはもうあれだもんね。あ、動いてる。ちゃんと動いてる。すごいな。あ、こっち動いてない。でもこれで動かせるのかな。上階のからくり、下も行けるのか。どっから下があんの。こっから下行けるないよな。下ってどうやって行くんだ。じゃもう一回ちょっと、なんかいいよったもんな。証拠版取り扱い、これだ。終わり。二箇所な。一箇所どこだ。これどうやって壊すんだろう。え？あ、爆弾？おお。お初。忘れてたわ。お初が爆弾を置けるの。こっちか。なるほど。打ち上げて、打ち上げて、バン、バン。はい、強い。打ち上げ最強。打ち上げは強すぎる。で、一応変えて、オッケー。ないか。体力回復があればよかったんだけどな。これ、あれでもレバーあるじゃん。あ、違う。お初でもう上に行ってもらって、早期がレバーだ、これ。オッケー。付箋の首飾り。なに、戦わなければ戦わないほど強い。チョコボックル的なやつかな。地図遅え。安土城地図遅いよ。もう大体登ったんじゃないこれ。装備品でちょっと見てみるか。首飾りだよね。これか。あ、防御力が上がってこう。あー、なるほど。まあ、一応、ここに、早期行ってもらって。まずは休んで。待って、あ、でも、あ、体力回復してるよ、ちゃんと。すげえ。え、これ何、放置してたらマックスまで回復すんの。なんか前やったことあるけどさ、あれ、どこめっちゃ連打してんだけど、どここれ。半分まで回復すんのかな。あ、半分までは自動で回復って、あれ、なんだこれ。天界、もう天界復活フラグあるじゃん、もう。生きてます、天界。で、下ろして。え？こっからさらに上に行けんのかな？ん？どこ？降りた。降りてない。あ、ん？あ、これ繋がってる？あ、普通に行けたのか、これ。なんだ？はい。で、行くと。よしよしよし。いるな、でも。でもいるぞ。ガチャガチャ行って。で、こっから狙い撃ちか。はいはいはい。また同じようにすると。で、ここにあると。さっきより勢い歩くね。気のせいかな。もうすごい雑に狙って、すごい精度なんだけど。はい、渡れと、また。はい。で、ピタッ。よーし。結構脆弱な罠だけどな、渡り切られたらやめるって。もういいや、効かねえんだ。じゃあやめるわ、つって。はい。動かす。これで？あ、なんか向こう行けるぞ。ん？なんだこれ。はい？じゃあまた別？後ろに鍵がついてるパターンか、これまた。ああ、そうなんだ。じゃあ戻ろうか。じゃあ豊臣の、なんだ、からくりのとこに戻ろう。一旦。
がマジでね、ありがたいぐらいですよ。俺めっちゃ衝撃当ててる。強いな、マジで。まだいる？生意気だが。当たらないな。よし。このステップ強すぎる。雑なステップで。これだからね、これでポンポンポン、ポンポンポンって言ったら敵が消えていく。すげえ、あまりにも。また出てくるでしょ、あんた。もういいよ、出てきすぎよ、あんたら。はい、よし、強いな。オッケー、じゃあ行くか。これでいける。おお、あ、そん中入っていくんだ、おもろ。で、鍵なんだ、光が差してるだけか、これ。いいね、なんか。西日が差してる。で、ここに？あ、明らかに豊臣の紋章1個入ってないの、これ。これ入れれるんだ。やったー。紋章の左破片、右破片ではないんだな。ボス戦かな？少女誰がいいんだろう？天界かな？胸乗りだよね、やっぱ。普通に。辛そうだ。胸乗りからヤブミが来たんだから。おぉ、びっくり。荒いんだって、俺をビビらせるな。意外に早かったじゃねえか。十兵衛、ガン虫。ハオニー、なんで来たんだよ、バカ。そりゃ来るに決まってるだろ。お前は俺の大事な。大事な、なんだよ。なんだ？おいおい、余裕だね、秀康だな。そいつが人質ってことを忘れてねえか。止めんじゃねえみたいな感じで、すげえチラチラ見てる。俺の大事な仲間、返してもらうぜ。仲間かい。仲間かい。おお、お初。わあ。ああ、死んじゃったよ。ひでえことしやがれ。やはり女はお初、お前か。あ、もう見えてたんだ。虫はどうした？とうに虫に食われてるはずじゃねえのか。信長の体の幻魔中ならもういない。信長の血のことは気づかれないんだ。あなたに縛られる理由はなくなったわ。幻魔血を取る方法があったんかい。マジジェクトだな、こいつ。まあお前にも飽きたんで。ああ、いいよ、ついでに殺してやる。え、何、2対1できる。うわ、めっちゃカラス来る。よろしく頼むぜ、ムクロくらい。12代目。あれ11代目だったんだ。先代剣じゃねえや。じゃあ13だった。適当だな、こいつ。まあいいや。こいつ強えんだよ。剣術は嫌いなんだがね。お、そうだ。こいつやばい。俺ボコボコされてるからな。6連敗ぐらいしてんだから。どこだ。痛い痛い痛い。うわぁ。で、こう逃げる。おい、いいんだな、いいんだな。おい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 、なに。あ、いや、セーフセーフ。なんお前は。おい、ちょっと待って、あの戦術学調べろ。なるほど、 L2 か。しかも俺長押しか。戦術核貯めるの。痛え。ちょっと待って、死ぬな。かつ貯めるか、とりあえず貯めるわ。で、合体奇戦術使えるから。奇戦術。おお、何が起きてる。おお、わからん、何もわからん。どうなってんだ。あんま食らってない。竜巻起きてたな、とりあえず。ん
なんだ？イベント？半分でイベントあんのかよ。でもだいぶ早く終わらせたな。諦めろ。もうお前に手札はないんだろう。バカ。俺には切り札があんだよ。切り札。最後の切り札ってやつがな。そう、眼帯取ったら。やめろ、そいつの目。何？何？そう。え？俺も鬼の目よ。お前もかよ。鬼なの？マジかよ。まさかこっちと同じようなことがつけたわ。いや痛いなそれ。あ、届くんかい。うざいよ、やめてよ。めっちゃクラクラしてる。長いのね、あんた。おい、じゃあ離れて。そう、カフェか、カフェしとこ。 OK、 これ大丈夫。見えないな、見えないところで叩かれて困るんですよね。これがコンビネーションってやつや。おい、お前バカかー。よっしゃー、ご褒美じゃん。聞いてるだろ、下付いとるやんか。え、右目が、え、どうなんのお前。鬼の目を駆使し、驚異的な戦闘能力を持って抑えかかってきた宗則に辛くも勝利した宗家たち。宗家は宗則を討つのは十兵衛の役目だと剣を収める。そんな十兵衛の宗家の甘さを嘲笑しつつ、宗則は姿を消した。やっとけばよかったのみたいなね。赤州祭は俺が必ず殺す。八木の里も潰す。楽しみにしてな。どんな恨みを抱えてんのこいつ。はい。え？え、クソおもろいやん。いや、なんか、このメンヘラジェクトみたいなやつ、なんか差し込まれるだけで、このゲームのなんか、面白さが、さらに増えるな。ストーリーがあんまりな、今まであんまなかったからな。その、相手に関するストーリーがちょっと久々だったから。いいね、おもろいな、これ。500発も撃つなよ。やぶみようよ。はい、ということで、9は終わりと。いやー、強化しまくりてーけど、まあ、このまま進んでいくか。じゃ、セーブして。かっこいいなー。やっぱ胸のりかっけーよなー。あ、アカネが帰ってきた。よしよし。あとは天海と、フロイスか。ロベルトね。ロベルト・フロイスだっけ、あいつの名前。はぁ。1時間もやってんだ、俺。やりすぎだ。これですら難しいと思ったのにな。あ、でももう負けないよ。防御力上げてるからこっち。防御力10倍だからね。よし、じゃあ9は終わったんで、今回終わります。次回も楽しみに。次回も、皆さん見てください。それではお疲れ様でした。バイバイ。